間がここに。先生の過ごし方を観察し、強さの参考にするために決まっているだろう。爆裂手裏剣焼却砲。ああ、何してんだよお前ら。まったく。アクション。一体なんだ、騒がしいな。おい、なんだ今の音は。落ち着いて、今電気をつける。何があった？んなこと知るかよ。リビングの方からか。そのようですね。